하늘과 바람과 별과 씨 空と風と星と詩、ユンドンジュのこの詩集なんですけども、薄明の詩人ね、同志社大学に来て、そして、福岡刑務所で獄死、させられた、そういう薄明の詩人なんですけども、この詩人に関してはね、私も大好きで、詩人とか全体像よりもこの詩集のタイトルがね、ハヌルガパラムガピョルガシ、これがやっぱりすごいのね。ハヌルっていうのもまた、大好きな言葉でね、ハっていうこの肺からそのまま直接出てくる音で、ヌルっていうのはね、何かこう横に引っ張るんですけども、何かねこう水平な感じをイメージする。ハが突き抜けた感じ、ヌルが横の感じでね、なんか空のね、広くこう広いイメージを音として具現してるような、そんな感じがするね。ハヌルってね。でこれをね、天と訳したりしてる人がいるね。これはね、また私のイメージとはちょっと違う。やっぱりね、空ね、空で、ハヌルガで、次はね、パラム。パラムってこれがね、またすごい単語だと思うのね。このね、パーっていうのがこれ風を感じさせるの。パーで、ラムでやっぱり結ぶからね、空気の移動を感じさせる、すごい単語。パラムってこれだけでね、風を感じさせる、そういうね、味わいのあるすごい単語ね。ハヌルガパラムガ、このパー、やっぱりね、私好きですよね。私ね、一時期得意になって、そのパラムが好きだってね、そんなおしゃべりをたくさんしてた時期があるんですけどね、パラムっていうのは浮気だっていうのは知って、またちょっとあまりこのパラムが好きだっていうことを言わない方がいいのかなと思って、あまり言ってなかったんですけども、この響きの話になるとね、やっぱりどうしてもこれは外せないのね。パラムってこれはすごい単語。何かね、私が別に喫茶店をやるわけじゃないんだけども、喫茶店やるとしたら名前にしたいですよね、パラムってね。なんかね、そのぐらい、何かね、その単語自体に、この音自体に風を感じさせる、空気の移動を感じさせるすごい単語で、ピョルっていうのもね、やっぱりね、いかにもお星さんを感じさせる何かがありますね。ピョーっていうその響きと、うるで止めるね、ピョルっていうだけで、何かね、星っぽい感じがする。だから星っていう日本語のこの響きも、それは悪くないんですけどね、やっぱりね、ピョルの方が星を具現してる感じがする。理屈では全然こう説明できない勝手な妄想なのかもしれませんけども、ハヌル、そしてパーラン、そしてピョル、そして最後にシーと持ってきて、ハヌルガパーラムガピョルガシーとい こう絶妙のね、この並び方もそうね。これもし空だから、ハヌルガピョルガパーラムガってこう順番を変えちゃうと何か崩れちゃう、そんな感じがするね。ハヌルガパラムガピョルガシ、このグワーもね、いいのかもしれない。だからこの詩集のタイトル自体がやっぱり、ユンドンジュという詩人のね、繊細なその心を表しているようで大好きです。皆さんも好きな単語、好きな言葉、何かこだわりのあるセリフなど語ってください。